どうも、タグアンボーイです。今回はですね、こちらでございます。じゃじゃん！謎肉牛丼！こちらをですね、食べていきたいと思います。謎肉牛丼、皆さん知ってますか？謎肉って。謎ですよね。さあ、この謎肉って一体何なのか。皆さんよく食べるでしょう。このカップヌードルの謎肉です。食べてみて解明していきたいと思います。それでは、見ていただきましょう。さあ、早速開けていきたいと思います。はい。特製つゆがまず入ってました。こちらでございます。お湯の目安210。お湯入れ前にカップを横によく振る。はい。蓋を開けてお湯入れる前にカップを横に振ると、謎肉が無駄に浮かんでくるぜって書いてあります。こちらです。はい。謎に浮かんでくるそうなので。はい。じゃあ、お湯を入れていきたいと思います。あ、いい匂い。こんな感じになってます、中は。はい。もうご飯ですね、めちゃめちゃ。お湯を入れちゃっていいのかな？じゃあ、お湯を入れていきまーす。さあ、では5分これで待ちたいと思います。さあ、それでは5分経ちましたので、食べていきたいと思います。よく考えたら5分なんですね。カップヌードル普通3分なんですけど、5分というちょっと長めでございました。開けてみましょう。こんな感じです。よいしょ。パッと見。お粥ですね。見た感じは。どうなんでしょうか、味は。これをかけるのかな、それで。牛の旨み染み渡る。これをかけます。ちょっと混ぜてみたいと思いますね。牛丼の匂いだ。めちゃめちゃ牛丼の匂いです。牛丼だからですけど。これがね、特徴なのがやっぱ謎肉ですよね。この謎肉。皆さんわかりますこの謎肉っていうのが、この牛丼のメインでございます。では早速食べていきたいと思います。いただきます。ビビビビビーン、うまい。すごい食べやすいわ、この牛丼は。で、なんだろうね、カップヌードルのあのスープの味がほんのりして、で、ご飯がまたこれいいね、さーっと入ってくる感じのご飯ですね。もうお粥みたいな感じで食べれます。雑炊みたいな感じかな。謎肉やっぱ美味しいですね。なんか何とも言えないですけど、普通の多分謎肉は別の肉使ってるんですけど、これは牛謎肉なので本当に牛丼に近い味ですね。牛丼ですね。近いとかじゃなくて。そうだね。完全にこれは牛丼だ。いいですね。もう本当、お湯入れて5分、こんな簡単に牛丼ができる時代になってきました。なのでね、皆さんもぜひこのね、謎肉牛丼食べてほしいですね。本当に食べやすいです。もう、時間ない時とかもバーッと食べれますし、なんか麺じゃないなっていう時は、こっちの牛丼にするのはありだと思います。これが、最近発売してますので、ぜひ皆さんね、食べてほしいなと思います。はい！ということでね、今回は謎肉牛丼食べていきました。すごく美味しかったです。もうね、あっという間に食べちゃいましたね。本当に、お粥みたいな、お粥、雑炊、牛丼です。牛丼なので、もう嗅ぎ込んで食べちゃいますね。本当に勢いよく食べちゃうものなので、皆さんもね、時間がない時でもいいですし、パッと食べたい時とか、お腹減ったなーっていう時は、パッともうね、全然すぐ食べれますので、それでは皆さんね、謎肉牛丼というもの発売されておりますので、ぜひ皆さん食べてみてはどうでしょうか。それでは、いつもご視聴ありがとうございます。面白いと思っていただきましたら、ぜひチャンネル登録、高評価よろしくお願いいたします。それではまた見てくださいね。シェイクについてに恋ダンス、よいしょ。Thank you.